はい、いつもご視聴ありがとうございます。テントウムシさんです。大滝川公園に来ています。桜島がうっすら見えてます。爆発してますね。噴煙が昇ってるのが見えます。今日はいい天気になりそうです。滝は普段通りですね。天気が良さそうです。